未来予想2045へようこそ。知的好奇心を刺激する科学の最先端、テクノロジーの奇跡、未知の謎を紐解くように解き明かし、知識の扉をこじ開けます。今回は、戦争が現在から未来にかけてなくならない理由を考えてみます。戦争が現在から未来にかけてなくならない理由は多岐にわたります。以下に建前としてのその主な理由をいくつか挙げます。戦争が現在から未来にかけてなくならない理由は多岐にわたります。以下にその主な理由をいくつか挙げます。政治的経済的利益。戦争は国家や組織が政治的経済的利益を追求する手段として利用されることがあります。資源の獲得、領土の拡大、政治的な影響力の強化などが目的となることが多いです。ナショナリズムとアイデンティティ。民族や国家のアイデンティティを強調するナショナリズムは、しばしば他国や他民族との対立を引き起こします。これが戦争の引き金となる場合があります。権力闘争。内部や外部の権力闘争も戦争の大きな要因です。政権維持や反政府勢力の打倒など、国内外の政治的対立が武力衝突に発展することがあります。不平等と貧困。経済的不平等や貧困は社会的不満を生み、それが武力衝突へとつながることがあります。資源の不均衡や経済的な格差が暴力的な対立を引き起こす原因となります。文化的宗教的対立。文化や宗教の違いはしばしば深い対立を生み、戦争の原因となることがあります。歴史的な怨念や宗教的な違いが緊張を高める要因となります。軍事産業の存在。軍事産業は巨大な経済的影響力を持ち、戦争が続くことで利益を得る企業が存在します。これにより、戦争が経済的に利益をもたらすという側面が強調されます。技術の進歩。軍事技術の進歩は戦争をより効率的に遂行できるようにします。新しい技術が登場することで戦争の形態も変わり、より高度な武力衝突が可能となります。国際関係の不安定性。国際関係の複雑さと不安定さも戦争の原因です。国際社会における対立や同盟関係の変化が戦争の勃発に影響を与えることがあります。これらの要因が複雑に絡み合い、戦争が完全になくなることは難しいとされています。戦争を回避するためには、これらの要因に対処するための包括的なアプローチが必要とされます。戦争がなくならないもう一つの本音となる理由について、武器の製造・販売による利権が挙げられます。これは非常に複雑な問題であり、政治、経済、社会、そして倫理的な側面が絡み合っています。この問題を深く理解するためには、以下のような観点から考察する必要があります。軍需産業の経済的重要性。軍需産業は世界中で多大な経済的影響力を持っています。軍需産業に依存する国や企業は武器の製造と販売によって巨大な利益を得ています。この利益は国内総生産 GDP に大きな貢献をし、多くの雇用を創出しています。例えば、アメリカ合衆国は世界最大の軍事費を持つ国であり、同国の軍需産業は国家経済において非常に重要な役割を果たしています。ロッキード・マーティン、ボーイング、レイセオンなどの大手軍需企業は
政府からの巨額の契約を受け、多岐にわたる兵器システムを開発しています。これらの企業は、研究開発、製造、販売、メンテナンスにわたる多くの仕事を提供しており、その影響力は広範囲に及びます。政治と軍需産業の結びつき。政治家と軍需産業の間には強い結びつきがあります。多くの国で、軍需産業は政治家へのロビー活動や選挙資金の提供を行っており、これが政策決定に影響を与えています。政治家は軍需産業からの支持を得るために、防衛予算の増額や武器の輸出を促進する政策を推進することが少なくありません。アメリカでは、ロビー活動が特に顕著で、軍需企業は大規模なロビーイング団体を通じて、議会や政府機関に圧力をかけています。これにより、防衛予算の増加や新しい武器システムの開発が継続的に行われ、結果として戦争のリスクが高まる状況が生まれています。武器輸出の国際的影響。武器の製造・販売は国内だけでなく、国際的にも大きな影響を及ぼします。多くの国が武器の主要な輸出国となっており、これにより国際関係が複雑化し、紛争のリスクが高まることがあります。武器の輸出はしばしば地政学的な影響力を強化する手段として利用され、これが地域紛争の火種となることもあります。例えば、サウジアラビアとイエメンの紛争では、多くの先進国がサウジアラビアに武器を供給しており、これが戦争の長期化と激化を招いています。武器の供給者は、紛争が続くことで継続的な需要が生まれ、経済的な利益を得ることができるため、戦争が収束しにくい状況が作り出されています。技術革新と武器開発。軍需産業は技術革新の主要な推進力でもあります。新しい技術が開発されてたびに、それを軍事用途に適用することで、より強力で効率的な武器が生み出されます。この技術革新のサイクルは、軍需産業にとって大きな利益をもたらしますが、一方で戦争の破壊力を増大させ、戦争の発生頻度や規模を拡大させる要因となります。ドローン技術、サイバー兵器、人工知能 AI を活用した兵器システムなど、近年の技術革新は、戦争の形態を大きく変えています。これらの新技術は、戦争をよりリモートで実行可能にし、戦争の敷地を下げる可能性があります。技術が進歩することで、より多くの国家や非国家主体が武力行使を選択しやすくなり、戦争のリスクが増大します。経済的不平等と紛争。軍需産業の利益追求は経済的不平等を助長することがあります。大規模な軍事支出は他の社会的投資教育、医療、福祉などを圧迫し、国内の経済的不平等を悪化させることがあります。経済的不平等は社会的不満を引き起こし、それが国内の暴力や紛争の原因となることがあります。特に開発途上国では、軍事支出が社会資源の不均衡を生み、これが反政府勢力やテロリストグループの台頭を助長する要因となります。軍需産業が繁栄する一方で、貧困層が増大するという状況は、国内外の安定を脅かす要因となります。平和構築への阻害。武器の製造・販売による利権は、平和構築への努力を阻害することがあります。軍需産業が強い影響力を持つ国では、平和構築のための政策や取り組みが後回しにされることがあります。これにより、紛争の解決や予防が難しくなり、戦争が長期化するリスクが高まります。平和構築には、多大な資源と政治的意志が必要です。しかし、軍需産業からの圧力が強い場合、これらのリソースが軍事的な目的に優先的に割り当てられ、平和構築のための努力が不足することがあります。
結論。戦争がなくならない本音となる理由の一つとして、武器の製造・販売による利権は非常に重要な要因です。軍需産業の経済的影響力、政治との結びつき、国際的な武器輸出、技術革新、経済的不平等、そして平和構築への阻害など、多岐にわたる要素が絡み合い、戦争が続く構想が形成されています。この問題を解決するためには、軍需産業の影響力を抑制し、平和構築への投資を増やすための包括的な政策が求められます。また、国際的な協力と規制を強化し、武器の製造・販売に関する透明性と責任を確保することも重要です。未来予想2045、未知の扉を閉じる時間ですが、新たな洞察と知識を手に入れ、未来の可能性を感じましたね。ぜひ、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。また、コメント欄へいろいろなご意見をお聞かせください。あなたの考えも将来の科学者のインスピレーションをかき立てるかもしれません。興奮と感動を共有できて嬉しいです。次回の動画もお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。